日本は数少ない F-35 ステルス戦闘機の重整備拠点権限を取得し、三菱重工が本格稼働している。今回は重整備拠点計画をめぐって各国の動きを詳しく見ていきます。今、クイーンエリザベス空母が南シナ海で展開しています。日本で F-35B、戦闘機の整備を行うとの話も極東アジア情勢も不安定となりつつ、中、整備に使うのいいのではないでしょうか。お隣は嫌ですけどね。アメリカ本土まで整備で運んでもらった方がいいですよ。2021年3月現在、アメリカの同盟国や友好国を中心に調達が進められているのが、ロッキード・マーチン社製の第5世代戦闘機 F-35 ライトニング2であり、その市場を独占した感もある。2020年までには、こうした傾向から F-35 ライトニング2の製造数は、全世界合計で5000機を超過する可能性すらあると、その一人勝ち状態が、たびたび話題にされるほどだった。日本でも、航空自衛隊は、F-35 ライトニング2の通常滑走路使用の A 型を102機、短距離離陸、垂直着陸が可能な B 型の42機、合計147機の調達を進めており、世界でも有数の保有国となる見込みだ。日本では、これに並行して F-35 ライトニング2専用施設の設置も実施されており、愛知県にある三菱重工業の小牧南工場が、まず FACO と呼ばれる同期の最終組み立てを担う認可を、2015年末に取得した。これにより、国空自衛隊の F-35 ライトニングには、最終組み立てを日本、国内で行えることになり、完成品の輸入という、位置づけから、さらに一歩踏み込んだ対応を行えるものとして、広く注目を集めている。さらに、三菱重工業の小牧南工場は、この FACO に止まらず、MRO&U と呼ばれる認可も取得し兼備することとなり、これによって、今後必須となる F-35 ライトニング2の重整備を、自国内で可能な体制が整った。これは、F-35 ライトニング2という戦闘機自体が、ベースとなる。ソフトウェアの更新を経ることで能力をアップデートしていく手法を採用しているためであり、その運用思想に基づいたものだ。ただ、当然 F-35 ライトニング2の FACO や MRO&U は軍事機密の塊である同機を詳細にわたって扱うことから、その設置場所や数は非常に制限されており、厳格なアメリカ側の認可を受けた施設のみである。具体的には、FACO がアメリカとイタリア、そして日本の3カ所しか現在までのとこと認可されておらず、近隣の周辺国も、これら3カ所の工場を経て F-35 ライトニング2を調達することになる。また、MRO&U も、これらアメリカ、イタリア、日本にオーストラリアを加えた、4カ所のみとなっており、今後も随時発生してくる35ライトニング2のアップデートを、これらのいずれかで受けることが必須だ。これらの FACO や MRO&U の工場が今後も増設されるか否かは未定だが、2020年の新型コロナウイルスの流行以後は予算を転用する国も多く、 F-35 ライトニング2自体の調達数が減少傾向に転じている。このことから、現時点での新拠点、工場の増設の可能性は、甚だ低いと見るのが、一般的な解釈だが、そうした流れに、政治的な意味合いから、
逆行する姿勢を明らかにしている国も存在している。これがまさに韓国であり、同国は2021年3月時点で F-35 ライトニング2の A 型を40機、B 型を20機の最大で60機の調達を目指しているが、最短距離にある日本の MRO&U 工場の利用に難色を示している。韓国が日本の MRO&U 工場利用に難色を示している理由は、まず、同国が先般企業と断罪する三菱重工業が運営していること、加えて、自国の最新鋭戦闘機を仮想敵国視する国に預けられないとの判断だろう。韓国政府としては、こうした世論の声が大きい現状を無視して、日本の MRO&U 工場利用を推進するわけにもいかず、従来からオーストラリアでの実施置きとして話を進めていたとみられている。このため、2020年7月に NHK が日本の MRO&U 工場での F-35 ライトニング2の重整備の対象と考えられるのは、航空自衛及び在日在韓米軍そして韓国空軍の同期だと報じたことに、いち早くことを唱えた。これも国内世論への影響を考慮したゆえの判断であり、軍事的合理性を著しく欠いていても、日本の MRO&U 工場にだけは、自国の F-35 ライトニング2を持ち込むことは、できないとの意思表示だろう。ちなみに、韓国が想定するオーストラリアの場合でも、ウィリアムズタウンにある MRO&U 工場まで、およそ 8500km もの距離があり、航続距離の単位 F-35 ライトニング2では、到達に3日は必要とみられる。このため、往復には少なくとも6日以上の日数が必要となってしまい、軍事的な効率の観点からはかなり現実性の低いプランだということが、はためにも明らかな状況となってしまっている。こうした現状を受けて、アメリカ政府やロッキード・マーチン社は、韓国が自らの費用で自国の F-35 ライトニング2のみを整備する拠点の建設を折衷案として提示しているとも言われている。この場合、オーストラリアに設置されている MRO&U 工場と同様の仕様で建設した場合、2050年前後までに必要となる金額は約750億円以上になるとも試算されているとも伝えられる。初期費用や付帯費用がかさむため、1機あたりの F-35 ライトニング2の単価を算出することは困難だが、これまでの日本の場合ではおよそ120億円前後であり、これに比すれば6機分相当とも言える。これを高額と見るか妥当と見るのかは、最終的には韓国政府が判断を下すのだろうが、個人的には北朝鮮や中国に、地理的、政治的に近い韓国に、そうした選択肢を与えることには疑問を覚えてしまう。